人間は生き方を変えることができる。日野原重明。迷うっていうのはやりたいけど不安があるっていうことだと思うから、その不安を解消するにはやってみないとわからない。山本美優。迷うだけ時間の無駄だ。木崎レイジ。人の徳というものは常識のちょっと上にある。これがわからないからみんな迷うのよ。森光子。信念を実行に移しなさい。迷うことはない。あなたの信念を押し通すことです。鈴木誠一。あなたは負けるために生まれたはずはない。ジェームス・スキナー。誰にでも迷うことはあります。それはある意味自然なことです。しかし一旦覚悟を決めておけば心は平安です。割り切ってしまえば気楽になれます。日頃から迷わない心の準備を。船井幸雄。自分の運を信じな。みんな自分の運を信じないから右に左にと迷う。高橋かなり。新たな情報を得ることや状況が変わることでどうしようと迷うことは一見ピンチに思えますが、実は自分の軸を見直してみるチャンスなのです。狩野美希。真理を見出そうとする意欲は、たとえ途中で迷うことがあっても素晴らしい功績と言える。リヒテンベルク。迷うから負けるんだ。朝青龍。迷わず行けよと言っても俺にも迷う時はある。アントニオ猪木。自分で決めた道なのに自分で迷うことばかり。大谷翔平。道に迷うことこそ道を知ることだ。東アフリカのことわざ。
未だに何かを分かったわけでもなく、ただ迷いつつ手探りでやり続けております。タモリ。迷うということは一種の欲望から来ているように思う。ああもなりたい、こうもなりたいという欲望から迷いが出てくる。それを捨て去れば問題はなくなる。松下幸之助。決断とは決める、立つ。そして立つには2つある。1つは迷いを立つ、2つは退路を立つ。田坂博士。人生に絶対がない以上、決断したらそのまま全力で切り込むしかない。児玉光男。道に迷うことによって逆に自分が本当に進みたい道がはっきり見えてくるということは多いのではないでしょうか。林真理子。他人に頼っている限り何度でも同じ迷いが生じるでしょう。松岡修造。迷いは成長のもと、ジグザグ人生も楽しいじゃないですか。吉田清子。自分はこれでいいんだと迷いもしない大人になってしまったらおしまいだよ。石田イラ。欲望限りなし、迷い限りなし、人間の私。相田みつを。一つ晴れればまた一つの迷いが、生きるというのはその繰り返しかと。石川五右衛門。ルパン三世。他人が作った道を失敗もなく歩む人々より、自分自身の道を迷いながら歩む子供や青年たちが僕は好きだ。ゲーリー・プレイヤー。常に迷いや不安もありました。それは当然です。何かを決断するとき、振り子は必ず触れる。奥山清行。何かをやろうということじゃなくて、普段何を思って生きているか、何を感じて生きているかがキーだと思う。広山形。
迷いはやる気の証拠、高野幸雄。努力が効果を表すまでには時間がかかる。多くの人はそれまでに飽き、迷い、挫折する。ヘンリー・フォード。負け犬とは、自分で選んでいない道を迷いながらしぶしぶ歩いているやつ。高橋がなり。スランプなんて気の迷い。普段やるべきことを精一杯やって、土台さえしっかりやっていればスランプなんてありえない。長嶋茂雄。自分の力を信じていますか？船井幸雄。勝負ごとに限らず、何事も腰が引けていては前に進めない。攻めの気持ちがあると集中力が高まり、迷いが吹っ切れる。谷川浩司。生まれつき心が強い人はいない。逆境に強いと言われる人だって迷いはいっぱいあったはず。渡辺謙。日々は迷いと失敗の連続だが、時間を積み重ねることが成果と成功をもたらす。ゲーテ。最後までご視聴ありがとうございました。またご視聴ください。